も亮平です。よろしくお願いいたします。はい、本日もね、あの前回2ヶ月ぐらい前かな、ぶりに、埼玉武蔵ヒートベアさんに潜入させていただいております。いつもありがとうございます。はい、あの僕がね出てて、そうね、横に、選手がいらっしゃるということは、そうです、グラブ紹介のコーナーです。はい、まず1人目の、選手に来ていただきました。お名前と背番号お願いします。はい、背番号29番のキャッチャーで町田ハヤトです。はい、町田選手よろしくお願いいたします。僕ね、あのいつもあの家でテロップ入れてる時に、あの町田さんの練習のスローイングとか見てて、一人で勝手に興奮しながら、はい、いつも練習させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ町田さん、キャッチャーでね、まあ、この前のあのキャッチャーお二人の時はちょっと練習中でブルペンで受けられてたので、ちょっと紹介できなかったので今日来ていただきました。今日ね、2つミットをお持ちいただいて、はい、まず1個目のこちらのミットはちょっと前にドンと出してもらえると、はい、Z のプロステータスですね。そうです、のオーダー、はい、おっと、これはまさか小林誠二選手決めたじゃないですか。そうなんです、はい、大きくてちょっと縦気味で、はい、長くて、そうです、はいはい、青シンプルで、やっぱベアーズの青に合わせてもあるんですけど、小林誠二が好きっていうのは、あー、なるほど、やっぱ浅いミットが個人的にあんま得意じゃないっていうか、はい、苦手っていうのがあって、まあ深めでちょっと大きめのミットを使いたいなって、はい、あれ、確かによく浅いミット使う、浅い、はい、去年何回かさせていただいたんですけど、はい、なかなか難しかった。なるほどなるほど、海選手派と小林選手派に分かれるなっていうイメージがあるんで、小林選手がさ、はい、あと他のこだわりで言ったらやっぱカラーリング、そうですね、青が好きっていうのもあって、あんま派手な色よりかはシンプルで一色とか、はいはいはい、渋い方が好きなんで、色としては派手だけど、そうですね、ただその中にちゃんと収まりつつっていう、あの、はい、収めておきつつっていう、オーダーで確かに単色で済ませるってなかなかない。そうですね、はい、結構あれですか、ウェブ引っ掛けて保管されてるような、はい、もう家でずっと引っ掛けてます。こういう感じってことですね。はい、やっぱあのウェブの空間をあのちゃんと閉じる空間にするっていうのも含めてとか、まあ、あとはちゃんと中心で取りやすくする、はい、縦型ミットによくありますよね。去年そういうこと横田さんに、はいはい、保管方法とか型の付け方っていうか、そういうのもいろいろ教わって、はいはい、作ってるっていうようにします。はい、やっぱり、前回もそうなんですけど、皆さんちゃんと親指のところが内側に曲がってるんですよ、まあ、ここ曲がるってことは、ここで取ってるっていう、そうなんで、まあ、絶対に弾かないですよ。ウェブ下より取った感が分かるっていう、はい、このフォルムがかっこいい、ね、ここめちゃくちゃ汚れてて、ちょっとウェブ側も見せてもらっていいですか。はい、へこんでるんですよね、ここの部分が。だから潰してるし、ちゃんとここで取ってるから、ここがへこんでくるってこと、はい、俺の壁に刺さるキャッチャーで、刺繍も入ってますよね。刺繍は自分の名前を入れました。はいはい、はい、これもやっぱ黒、黒です。まあ青にちょっと近めな同系色系で、はい、あんま目立たないようにして、はい、で、まあ、小林選手が出たんで、小指側に、手の甲側にラベルがついてる。もう一個ね、はい、ちょっとこれ、なんか翔平 TV の視聴者さんだったら見覚えあると思うんですよね、はい、あの今年5月、こちらかっこいいぞ、近江宮でやった時、はい、こちらかっこいいぞ、翔平からこちら、あの5月に、はい、あの翔平からお渡しさせていただいたっていう、僕らが何やっても全然片付かなかったキャッチャーミットをちょっと閉じてもらったんですよ。やばいですね。どうですか、使用感的に。もう取りやすいし、はいはいはい、音も鳴るし、ピッチャーからの評判もいい。あ、ちょっとここの厚み補強が、はい、そうですね、ちょっと見やすいのかなっていう、肩的にはそうですよ、小林選手がちょっと似てるんじゃないかなっていう、はい、こっちが、ここがな、こっちに長くて長いかなっていう、まあ、僕らからするとすごい使ってくれてて嬉しいなと。本当にありがとうございます。切れちゃったんですか。一回切れちゃって直してからは、こうやってね、翔平が私のものを使ってくれるっていうのだけで、僕がね、一回使ったこともあるミットね。はい、そうしたら貴重なお時間ありがとうございました。ありがとうございました。はい、続いての選手に来ていただきました。お名前と背番号お願いします。佐野達也です。背番号26番です。
よろしくお願いいたします。取材としては初めてですよね。はい、初めてですね。はい、ちなみに出身は北本高校です。おお、埼玉県、はい、地元で、はい、大宮近いですよね。電車で3駅ぐらいですか。地元は自分越谷市出身なので。じゃあ、はい、ちょっと横移動で。そうですね。高校、ここ遠かったっすね。はい、遠かったですね。はい、なるほどです。北本高校ってことは樋口さん。はい、そうですね。僕あの高校の時に練習試合で北本さんに、はい、あの20何対 0で負けた記憶があるので、本日はね、グローブ紹介ということで、ね、はい、あのユニフォームを着ないとこんなに爽やかなのかと。で、ちょっとグローブ、はい、来ました。水のプロですね、これは、はい、色やばいですね。そうですね。サックス？いや、これはスカイブルーっていう。ってことは今年出た新作カラーですね。はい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 、はい、カラーの、これに決めた理由とかってありますか？そうですね、もともと自分ピンクが好きで、はいはいはい、水色も好きだったので、それを組み合わせた結果こういう形になります。増えてますからね、こういう、はい、あのうカラーリングのグラブが、はい、でバウアーが、バウアー派手っすね、はい、でも爽やかなんですよ、使ってる方が爽やかだから。いやいやいや、これなんかこだわりとか特徴とかっていうのがある。こだわりとしてはここの水野 のこのマークで、自分真ん中にあるのがあんまり好きじゃなくて、はいはいはい、もう一個茶色のグローブ使ってたんですけど、そこはよ、はい、この横に親指型の、はい、そうですね。でこれは DNA の浜口選手モデルなの で、ね、ここのちょっとずれてる感じで、はいはい、ちょっとかっこいいなっていうので、そのモデルにして購入しました。なるほどですね、はい、浜口さんとか田中投手、はい、マー君投手、はい、とかがそのバックスタイル、そうですね、使ってますよね。はい、刺繍が親指にご自身のお名前と、自分の名前入ってて、裏裏に顔バレっていう、顔バレ、そうですね、これ顔バレなんですけど、これ意味は頑張れっていう意味です。かけてるんです。はい、そうです。それの中継ぎですと聞いたんですけど、いや、それはただただ辻さんが言ってるだけで、自分は辻さんコーチじゃない、コーチ兼任じゃないですか、はい、に認められてるっていう、いや、ふざけてなんで、いやがむしゃらに頑張るだけなんで。実際にスピードとしては、スピードは130ちょっとですね。はいはいはい、結構じゃあ、あれですか、変化球で攻めたり。自分は結構技巧派なんで、はい、変化球でかわしかわししかできない。ちなみに何持ってますか？縦のスライダーと、縦のスライダー、横のスライダー、あとカーブ、チェンジアップ、あとたまにツーシームも投げます。松井貴投手みたいなんですよ。そんだけもうプロスピードったら大変なことになりますよね。スライダーでどっち曲がるか分かんない、スライダー君が。やば。はい、ちょっとグラブ戻ってなんですけど、はい、まあ、肩のこだわりとかってあります。さっきあのそのグローブの作りのこだわりを言っていただいたと思うんですけど、はい、続いてあの肩のどういう風に閉じたりだとか。はい、自分は結構前から横にちょっとひねる感じのグローブが好きだったので、はい、前使ってた茶色のグローブ縦閉じだったので、それを無理やりちょっと横で使ってたので、今回のオーダーはちょっと横を閉じダブルっていうにして、横で使うような感じにして、硬さを残しつつという感じで、あんまへたり速くないようにという意味でやってます。まあ水のプロは硬いですからね。はい、だからバックスタイルも多分こっちの方が横閉じ向きですよね。はい、そうですね。ここの切れ込みでうまく横に、そうですね、はい、なってくれるので、はい、じゃあもう結構こうやって巻き込んで、そうですね、もうこう巻き込みながら、はいはいはい、はい、あ、左ピッチャーって感じだ。左ピッチャーって確かに縦閉じ、縦で使う人ってあんまいないですよね。いないですね、はい。ザは左ピッチャーは、はい、ピッチャー用グローブというか、はい、ウェブもめちゃくちゃかっこいいですね。ウェブ、そうですね、ちょっとかっこいいのにしました。ウェブ見てたらちょっとかっこいいなと思って。そうですね、なんかあの牙というか、はい、炎というか、そうですね、こだわりがたくさん詰まったグローブ、そうですね、はい、あとチームに貢献できるように、もうそうですね、はい、CS ライデンに向けて、はい、頑張って、このグローブで、はい、頑張ってください。はい、そうですね、貴重なお時間ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで本日は埼玉武蔵ヒートウェアーズさんの、キャッチャーバッテリー、グローブ紹介の放送させていただきました。とてもね、こだわりの詰まったグローブ、見せていただいて本当にありがとうございます。ということで、ね、はい、これからも頑張ってください。頑張ります。はい、埼玉武蔵ヒートウェアーズさんの各種リンクは概要欄にありますので、皆さんチェックの方よろしくお願いいたします。ということで本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。それではあっしゃーあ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 
翔平 TV 2022年 T シャツ販売1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。これ着て野球やろうぜ。